みなさんこんにちは、ママキャンです。じゃーん。今日はあの楽天のマイフリーダムさんというお店で当選させていただいたあのコンパクトチェアのご紹介をさせていただきたいと思います。これも開ける前からテンション爆上がりなんですけど、このママキャンっていうロゴ、これを私の方からイラストレーターのデータで送らせていただいて、それをプリントしてもらうっていう、ロゴのプリントをしてもらえるっていうサービスのあるお店なんで、もうこれはぜひご紹介しなければなと思って、これからちょっと商品の開封をしてみたいと思います。イエーイ、ありがとうございます。はい、ではあの説明書も同封いただいて、すごく丁寧に送っていただいているので、これから組み立てさせていただこうかなと思います。いやーすごい、白と黒があって、この黒をいただいたんですけど、いいですよね、汚れも目立たないし、まあ、白も可愛いんですけどね。まずあの、お、すごい袋になんかとかつけられる、あとなあのカバンとかにこうぶつけられる、こういう機能がついてました。すごい。でここにもあのぶら下げられるやつがついてます。これいいですよね、バックパッカーの人みたいなのこうやってあのカバンの下にくっつけるみたいなの、ちょうどカバンの下にくっつけたらこうやってロゴが外に向けて見えるとかっこいい。であの両側にこうやって気持ちの取っ手がついてるんです。あ、そうか、これ椅子にこうやってくっつける時に使うやつだ。これもすごい。さあどうなってるでしょうか。めっちゃ楽しい。これかわいい。すごく細かいところまで綺麗にプリントされてて、めちゃくちゃかわいいです。これやったね、嬉しい。であの背面はメッシュになっているので涼しそうですね。もう縫製もロゴもすごくがっちりしてて高級な感じがします。よし、組み立てます。
に私はあんまり力がないので大変だったんですけど、多分男性だったら大丈夫。でもあのポールがカチャカチャってすぐはまるし、4箇所止めるだけなのですごく簡単なはずです。簡単です。いやーかっこいい。これを下にくっつけたい場合は、組み立てる前にもうポールのところに入れておかなければいけなかったらしい。ここにね。ちょっとじゃあ座ってみますね。車の中で座って大丈夫かな。簡単にきます。なんか100均でゴムバンドとかなんか買ってきて、ここ巻けるようにしたらいいですね。一応ゴムみたいなのは入ってたんですけど、あれ多分くっついちゃうやつだと思うんで。はい、できました。最初作る時はちょっと硬かったんで大変なのかなと思ったんですけど、片付けるのは意外とめっちゃ簡単でした。まあ、見てください。バンクにぴったり入りました。すごい。めっちゃ気持ちいい。あ、もう君の定位置はここだよ。バンクだよ。高さもぴったり。すごい。
なって思ったんですけど、本当にいい感じにできたと思うんですよ、我ながら。すごく可愛いです。はい、今日はこんな感じで、素晴らしいマイフリーダムさんの椅子のご紹介をさせていただきました。ぜひ皆さんもオリジナルロゴで椅子を作ってみてはいかがでしょうか。またこういうロゴのデータ作れない人でも、簡単にフォーマットを選んで名前だけ入れるっていうこともできるみたいなので、ぜひいろんなオリジナル商品というか、オリジナルグッズ、オリジナルギアの制作にお役立ててみてはいかがでしょうか。とてもおすすめです。椅子の座り心地もすごく素晴らしいです。で、こう、まあ、うちの車だけかもしれないんですけど、車の中でも使えるってすごくないですか。いや、これからなんかこれでいろいろ遊ぶのがすごく楽しみです。これもいっぱいキャンプに連れてこうと思います。それでは本日もこんな動画をご覧いただきましてありがとうございました。いつも見てくださる方もいらっしゃるみたいで、すごく感謝しております。また次はどんな動画を作ろうかなって、まあいろいろこう出していきたい案がいっぱい溢れてて、でまた行く先々で撮ってる動画もどんどん溜まっていくので、よろしければグッドボタンとかチャンネル登録とかしていただいて、また次回もご覧ください。それでは。